こんにちは、心理カウンセラーの高森です。子供が結婚して自立する、これはある種親にとってのゴールなんですよね。ですから本来はとても嬉しいことのはずなんですけども、どうも複雑になってしまうという方も結構いらっしゃるんですね。で、複雑ってぐらいならまだいいんですけれども、そこで何かこう虚脱感とか空虚感とか落ち込みっていうのがひどくなってしまって、ずっと塞ぎ込んだ日々が続いてしまうっていう方もいらっしゃいます。で、こういった方の場合は子供を育てるっていうこと自体が生きがいだったり自分の存在価値っていうふうになってしまったっていうことかもしれませんね。結婚以前は当然そんなことはないはずなんですけども、結婚して子供ができて、そして育てていく、成長させていくっていう過程で、いつの間にかそれ自身母の役割っていうところが自分自身の存在価値みたいになっていると、結婚して自立をするとその母としての役割っていうのが大幅に下がりますので、この辺で非常に辛くなるっていうことだと思いますね。そういった場合は自分自身の存在価値っていうものを親としての役割以外のところを見つけていくっていうことが大事ですよね。これは人生中盤から後半にかけての非常に大切なテーマになってくると思いますね。この辺が見つかってきて充実してくると、もう子供のことだけが気になるっていうことも減ってきますので、随分楽ですし、自分自身がこう楽しいとか幸せっていうことを感じられる度合いも増えてくると思うんですよね。とても大事なテーマですので、この自立っていうことを機会に一つ見直していくっていうことをお勧めいたします。以上、ご参考になれば幸いです。最後までご覧いただきありがとうございました。この動画の下にメンタル不調を予防する感情チェック&アドバイスという無料サービスのリンクが貼ってあります。よろしければご利用になってみてください。